どうもどうも、まさとです。マインクラフト 1.20 プレリリース1の世界へようこそ。はい、ということで、ついに 1.20 のプレリリースが公開されました。アップデートする日が近いということですね。とりあえずまだ1なんでね、しばらく、アップデート繰り返されると思います。で、今日はですね、まず、変更点あるんで、そちらの方軽くご説明するのと、であとこの装置を動くのかということで、ちょっとね2点ほど試してみたいと思います。ということで早速始めてまいりましょう。はい、それではまず変更点です。変更点、今回はですね、羊毛とカーペットとベッドですね、こちらの方が変わります。作業台出しますね。で、今まで白の羊毛を使っていろいろやってたと思うんですけれども、で、要は染色ですね、色を染めるというので、白の羊毛に色をつけていろいろカーペットやベッドを作ってたと思うんですけれども、今回この 1.20 からはですね、まずこれありますよね、羊毛ね、赤色ついたやつね、もうね、これをこうやると見てください、青色に変更することができるんですよ、色をね。なのでカーペットも同じく、これね、青にもう色ついてるやつね、変更することができるようになりました。で、極めつきはこれベッドですよね。まあ、最初ね、村見つけた時ベッドいろいろあると思うんですけれども、そしてベッドもらってね、まあ、羊がいなかった場合ベッドもらって自分のベッドにして、寝たりするということあると思うんですけれども、やっぱ自分の色に染めたいよね。なかなか自分の、まあ私だったら青なんですけれども、青のベッドって村ですぐ見つかるというわけではないんですけれども、これ染料、まあ花があれば、こうすることによって、見てください。青色のベッドに変えることができるんです。で、こちらもね、染料、ベッドの横に染料ね、ベッドと染料を合わせてクラフトすると、今度黄緑色に変更することができるというやつなんですね。これ、いいですよね。だから、黄色にしてもこのように青に変えられると。ね。今の 1.19 だと白のカーペットね。こうして、周囲に配置して真ん中に染料を置くと、このように青のカーペットに変更することができます。で、1.20 では、こうやってやりますよね。はい、出ないんですね。だからこれがですね、はい、この形になります。周りにやるんじゃなくてもそのまま横に置けば青のカーペットになるということでございます。だからこれとこれですね、はい、変わりますね。はい、プレリリースが公開されたということで、久しぶりにちょっと検証の方やってみたいと思います。一番気になっているのが、ゴーレムトラップちゃんと機能するのか、今まで通りのゴーレムトラップがね、機能するのかということで、そちらの方ね、ちょっと見ていただきたいなと思います。今私が作っている同じ形のゴーレムトラップでございます。21人いるのかな、このタイプでございますけれども、これでゴーレムがスポーンするのかどうかというのをちょっとご覧いただきたいなと思います。はい、ということでゴーレム無事スポーンしました。この辺は変わってないみたいですね。対策はされてないということで、今まで通りゴーレムは、スポーンするようになっております。で、でずっと稼働させてたんですけれども、こういう状況です。全く変わってませんね。多分正式版出てもちゃんとゴーレムはスポーンすると思われます。はい、続きましてはエンドポータル来ております。砂無限ですね。これが一番大事ですよね。ちゃんと 1.20 でも機能するのかということで、実際ちょっと設置してみました。4箇所あるうちの1箇所だけ設置してあります。じゃあ実際動かしてみましょう。ちゃんとね、このように動作しております。あとはこれね、残りの3箇所同じのを組み込めば、いつも通りの砂無限が完成ということになります。で、肝心の向こうのエンドに
砂が量産されているのか、無限に量産されているのか、ちょっとご覧いただきたいなと思います。ちょっとこっち戻ってこうかな。置いとこう。じゃあ行きます。はい、ちゃんと砂無限機能してますね。今のところ1.20 のプレリリース1でも砂無限機能しております。ここ怖いんだよね。気をつけないと下に落ちるという仕様となっております。で、このエンドポータル見つけたのはいいんですけれども、ちょっとスペクテーターにしますね。ご覧ください、なんか怪しげなのがくっついてますよね。こんな感じになってるんですよね。これでも古代都市は下にはないよね。こっち側か。古代都市が近いのかもしれないんですけども、だからこういうパターンもあり得るということなんですよね。これはちょっと結構めんどくさいですよね。綺麗じゃないですよね。まあウォーデンとかがスポーンするわけじゃないんでまだいいとは思うんですけれども、まあ見た目が綺麗じゃないというぐらいなもんですから別にどうってことはないですけどね。はい、ゴーレムが燃えております。そしてあと気になったのがバンドルですよね。残念ながらこれ、このワールド作るときにやっぱし実験的ながまだ消えてないんですよね。だからそういうことを考えるとひょっとしたら今回もバンドルが、見送りになる可能性があります。今のところこれその機能を実装してないので、ここには全くないんですよね、バンドルがね。てっきりもう実装されてるんかなと、プレリリースからねと思ったんですけれども、やはり難しいみたいですね。できれば実装してほしかったんですけども、ちょっと期待できそうにありません。はい、ということで今回はマインクラフト 1.20 プレリリース1のご紹介させていただきました。ゴーレムトラップおよび砂無限は、今のところちゃんと機能しております。で、実際これ 1.20 いつ正式版アップデート来るのかということで、噂されているところによると、5月30日の火曜日の深夜が一番有力じゃないかと言われておりますね。で、もしくは30日出なかったらその翌週ですね、翌週の6月6日ですか、火曜日ですね、の深夜になるんじゃないかなと言われております。5月30日か6月6日かというふうな感じでしょう。マインクラフト 1.20 のアップデート近々来るかもしれません。楽しみですね。ということで、今回はこれにて終了したいと思います。それではまた次回お会いいたしましょう。じゃあね。